でも、お子さんすごい伸びてますよね。そうですね。ベイブレードが。ベイブレードがすごいですよね。人気あるんですね。ベイブレード自体が多分、子供に人気がある。ベイブレードはなんで始めたんですか？なんかその、結構仲がいい YouTuber の方がそれをやってて、で、なんか結構伸びるし、やったらって言われて、それがきっかけですよ、本当に。そうなんですね。じゃあ全然やっぱり、もともと好きとか知ってるってことはなくて、なんか子供の時弟がやってたんで、でもそうなんですね。はいはいはい。じゃあベイブレードって結構長いんですね。長いですね、すごい。でもなんか3世代目そんなに、3世代も続いてるんですね。知らなかった。なんか私がこの頃ミニ四駆とか、ベイブレードも確かにあったなっていう。なんか思い返してみれば、ちょっとそういうのをテレビで見聞きしたりとかあったかなっていう感じはするんですけど。お子さんとかはやってないですか？うちの子はあんまりベイブレード、そんな興味持ってないですね。ただ回るだけじゃんって思いました。どういう系が好きなんですか？うちの子はどうなんだろう、なんかアニメとか、なんかでも今はあれやりたいって言ってますね、なんだっけ、イカのやつ。スプラトゥーン。スプラトゥーン。人気ですよね。スプラトゥーンを やりたがってるんですけどね、どうかなみたいな。スイッチが手に入らないですもんね。そうなんですよね。もうちょっと落ち着かないと買えないのかなっていうのもあるし、スプラトゥーンはすごい、そこがすごい痛いです。痛い。ちょっと強いですか？大丈夫。大丈夫ですか？なんか場所によってって感じなんで、そこが悪いのかな。ロコさんって結構おもちゃとか好きですか？いやー、そんなそんなに、そこまでは分からない。他の今はベイブレードはだいぶ詳しくなったと思うんですけど、でもいっぱいやってますもんね。そうかあんまり。弟さんって何歳違いなんですか？5つ。そっか、結構離れてるんですね。アイドルより向いてるって、ツイッター見ましたけど。でもね、なんかコツコツやるお姉ちゃんだからみたいな書いてましたね。嬉しいですね、そういう。そうですね。仲いいんですね。結構仲いいですね。なんかね、そういう、なんか弟さんの意見とかもね、とか取り入れてやっていくのいいかもしれないですね。そっか、弟さんはベイブレードやってたんですね。やってましたね、大会とかも行ってました。そんなに熱入れてやってたんですね。結構やってました。じゃあ逆になんか弟さん詳しいじゃないですか。そうね。今じゃあ共通の話題ができましたね。歌とか歌ってたんですか、アイドル？そうですね、ライブとかしてましたね。グループだったんですか？グループ、最初ソロでやってて、で、後半はグループやってました。テレビ出たりとかも
活動もなんか結構大変そうですね。大変ですね。なんか割といろいろ制限かかってたり忙しそうとかイメージが。もうなんか土日は全部潰れてました。なんかプライベートがなくなっちゃいそう。じゃなくなりますね。そうですよね、やっぱり。なんかアイドルは意外と苦労するっていう印象があります。すごい売れればいいんでしょうけどね。なんかやっぱりその激戦区じゃないですか。すごいですね。お腹も張ってるし。そうですよね。なんか結構座り作業多かったりとか。そうなんですよ。仕事は座っていつもやってるので。今の方が楽しいんじゃないですか。YouTube の方がなんかアイドルより楽しめそうな気が。そうですね。なんか確かに YouTube は特になんか制限もなく自由で、自分次第って感じなので、その分気楽ですね。グループだとなおさらなんか全員のことを考えなきゃっていうか、そうです、ね、運命共同体みたいなそういう大変さもありますよね。女の子同士が集まるって結構いろんな問題が何か仲良くやれればいいですけど、ちょっとどっか行き違いができちゃったりとかあるとね。なんかそうですね、確かに結構なんか考え方が合わない人とかどうしても出ちゃいますもんね。そうですね。マウスが結構やっぱり良くないんですよね。肩とか手首にすごい負担がかかります。キリヒコより凝ってますか？どっちもどっちですかね。結構いい勝負かなって感じです。結構どちらもすごい疲れですね。でもロコさんの方がまだ痛いってはっきり分かってらっしゃるんで、まだいいかなと思います。ジンコさん多分なんかちょっと鈍り始めてたんで、もう感覚が鈍るぐらいまで疲れが溜まりすぎちゃってるので、分からないみたい。もう分からなくなるぐらい、絶対これ痛いはずっていうところが痛くないって言ってたんで、凝りすぎだなと思って。ストレスですストレスの多分ね、あのロコさんの方が出せるんだと思うんですよね。あの多分、あのそのためすぎちゃわないで多分できる方なんだと思うんですよ。キジンコさんの方がためちゃうタイプなのかもしれない。出されたやつをためていくんだ。前回より悪くなってるってことですよね、そしたら。でもやった内容が違うので、でも頭の凝り方は最初よりやっぱり3回目の今日の方が良かったですよ。やった良くなってます。1回目すごかったんで、まあそんなに開けずにいらしていただいてるので、多分その、そうですね、いいところもあり、でもやっぱこう追いつかない部分もありみたいな感じですね。
でもなんかだんだんそのちょうどいい押し加減とかも分かってきたので、もうちょっと強く押してもいいんだとか、合わせてやっていくことでよりまた効果も上がったりするのでいいかと思います。